我々綿棒も使いません。もう手だけで叩いて伸ばしちゃいます。じゃあミニのトマト、モッツァレラチーズですね。バチンとバジル、エクストラバージルです。以上です。でちょっと大きさ整えてあげれば、この釜がだいたい480度ぐらい石窯で焼くんで、わずか1分半でここまで火が通ってる状態でできちゃいます。美味しそうなピッツァ出来上がりました。そのまんまマイナス35度の世界ですね。これ480度の世界からマイナス35度の世界に入れちゃう。一度固めたものを、常温に戻します。ちょっと冷たいぐらいですかね。これあと焼くだけなんですね。ちょっともうふにゃってこうなってますね。でももうこれは閉じ込まってるんです。ちゃんと先ほど言ったようなで変な氷結もないんで、この中で壊れてないピッツァです。もうねチーズが溶けたらっていうのを目安にしてください。やっぱりこれオーブンによって全然違いますので、この切る時のねサクサクっていう軽快な音